日お疲れ様。一年中こうやって、今日も一日お疲れ様って、今日はどんな一日だったって話して。私なりに、君がもっと楽しめるように、君にもっと楽しんでもらえるように、君の疲れを取れるように頑張ってきたつもりだけど。どうだった？一年間。楽しかった？今年はあんまり、どこかに出かけたっていう記憶がないんだけど。その分、家で過ごす時間が増えて、お家でゆっくりする時間がたくさんできたから、結構お家で過ごすのも悪くないなって思ったかな。もともとどこで過ごしても嬉しいから、とりあえず一緒に過ごせれば嬉しいタイプだから、別に、外で、遊ぼうが、外食をしようが、お家でまったりしようが、お家でご飯を食べようが、過ごす場所は関係なく、一緒にそれを過ごせる相手が君だったら、嬉しいタイプだから。だからもともと、お家で過ごすのが、苦手なわけではないんだけれど、改めて、やっぱりお家で過ごすのっていいなって思った。でもね、どうしてもこう、お家で過ごす時間が増えすぎると、外に遊びに行きたいなってなっちゃうんだよね。今度遊びに行くとしたら、どこがいいかな？どこ行きたい？大体私がいつも、ここに行きたいって決めちゃうけど。なんかある？私が今行きたい場所は、水族館。水族館めちゃめちゃ行きたい。前も行ったんだよ。前も行ったんだけど、ちょっとね、もうちょっとゆっくり見てみたいな。水族館に行きたい。んで、年間パスポート取りたい。魚見るの楽しくない？心が落ち着くから。ディズニーランドとか、はしゃげる場所も好きだけど、魚見てゆったりしたいな。水槽をじーって眺めてるのが、とてもね、心が落ち着く。水族館ってお魚も綺麗だけど、光の当たり方でこう反射する青色もす
とは、そうだな。夏になったら、夏祭り行きたいな。今年こそは、来年か、来年こそは、浴衣を着て。ね。屋台を回って、美味しいものを食べて、花火眺めて、夏だね、って言いながら、帰りたい。夏満喫したねーって喋りながら、お家まで帰りたねえ、秋はなんだろう。紅葉。もみじ見に行かなかったからな。冬は、イルミネーション。でもまだ、これからね、1月、2月。まだまだ冬は続いていくから、イルミネーションは近いうちにでも見に行こうとすれば見に行けるか。でも結構中止したとこ多いよね。せっかくなら駅近くの道路をちょっとライトアップしてますよみたいな感じじゃなくて、ちゃんとイルミネーションですよっていう風に、まるまるイルミネーションっていう名前が付けられたものを見に行きたいよね。せっかくなら。見に行けるかな？来月。再来月までに。まあでも、再来月までに見に行けなかったら、また来年があるからね。来年もいい年になれるように。来年もいい年になるように、お互い。思いやって、いい関係を続けていきましょうね。君が、私のことを好いてくれている、その気持ち以上に、私も君のこと好いてるから、これからも、好きでいさせてくださ。常に君が私を思うその気持ちより私の方が上だからね。私の方が君のことを思ってるから。それだけ君が素敵な人ってことだからね。これからも好きでいさせ続けてください。これからも素敵なままでいてください。こう言うとプレッシャーになっちゃうかな。プレッシャーかな。
きなり人に暴力振るとか。そういうのじゃない限り。あと犯罪を犯すとか、そういうのじゃない限り、嫌いにならないと思う。ん？でも浮気は、ダメだよ。浮気はダメだよ。私と付き合っていながら他のことも付き合うっていうのはダメだよ。ちょっと他の子に、なんか、意識が向いちゃうとか、あの子いいなって思うとか、そういうのだったらいいかなって思う。それで、君が私と別れて、その子と付き合うのか、それとも、私と付き合い続けるのか、どっちかしかないわけじゃん。それを選ぶのは君自身だし、その選ぶ判断材料になるのは、私の頑張りだと思うんだよ。私が、めちゃめちゃ、君の彼女としてふさわしい人間だったら、君は私を選ぶでしょ？でも、他の子の方が好みだなと。他の子の方が付き合ったら幸せになれるだろうなって思ったら、その子のことを選ぶでしょ？だから、他の子に目移りしちゃうのは仕方ないことだって、私の頑張り次第でなんとかなるって、そうに思ってるから。それは良い。それは良いんだけど、私と付き合ったまま他の子と付き合うってなったら、絶対さ、途中でどっちかに偏っちゃうじゃん。ああ、まるまるちゃんもいいけど、まるまるちゃんもいいんだよな。でも、どっちも選びがたいな。じゃあ両方と付き合っちゃおうってなっても、絶対どっちかにさ、愛情傾いちゃうじゃん。で、後々になって、実は自分、他に付き合ってる子がいるんだよね。その子の方がいいから、その子とだけ付き合うことにするわって言われたら、もう、びっくりよ。悲しくなっちゃうからね、それは。私と付き合ってる時に他の子とも付き合ってたんだって悲しくなるから、それはダメだよ。ただ君が、この子のいた方が幸せになれそうだなって思ったなら、その子と付き合う前に、私に、一言、言って。それから、付き合ってほしいな。自分の幸せも重要だけど、好きな人が幸せでいてくれることが一番重要だから。もちろん、
じゃん。来年も。君が幸せだなって感じてもらえるように。こんなに愛されて幸せだなって感じてもらえるように。頑張るけど。そりゃね、そりゃもちろん頑張るけど。でも、もし、他に、この子の方が、この子といた方が幸せだなって感じたら、その子のところに行って大丈夫だからっていう話。なんかしんみりしちゃうね。なんでだろう。でも思ってる気持ち伝わった？愛されてるなーって私あんまり、自分の気持ちとか、今こうやって考えてることとかを言葉にするのが下手っていうか、どの言葉で伝えたら一番伝わるんだろうっていうのが、こう頭の中で考えすぎちゃってうまく伝えられないっていうことがもう多々あるから。だから自分の気持ちをちゃんと伝えられてるか、時々不安になることがあるんだよ。伝えられたかな？ 来年も、再来年も、何十年先も、といる時が一番幸せだって思ってもらえるように頑張るからね。来年は今年以上に頑張る。で、再来年は来年以上に頑張る。向上心の塊なんです。いいことでしょ？